おはようございます。池内です。本日は三重県は引き元浦の方でティップランの方をしたいと思います。ではよろしくお願いします。では早速行きたいと思います。水深が約30メートルということで、デュエルの方から発売になってますね、フィンプラス TR の方なんですけども、こちらのノンラトルのタイプ35、こちらの方は 30g になります。こちらの方から始めたいと思います。では行きましょう。まずこのティップランというのはエギを着底まで、ボトムまで沈めます。ボトムについたらラインが当然出なくなるので、それが確認したところからしゃくりに入ります。今これでラインが出ていかなくなりました。出ていかなくなった状態でベールを起こして、ここからだいたい5回か7回、2、3、4、5、6、7回で、しっかりと止めてやります。で、だいたい待つ時間っていうのがそのしゃくりと同じぐらいの秒数ぐらいですね。5秒から10秒ぐらいまでの間、それ以上待つ必要はありません。で、待って当たらなければもう一度ベールを起こしてボトムまでエギを送り込んでやります。当然のようにラインはこうやって出ていきますので、ボトムつくまでベールを起こしたままにします。これでもう出なくなりました。この時点でベールを起こして、また底切りをしてから1、2、3、4、5、6、7回という形でまた当たりを待ってやります。基本的にこのティップランというのはティップ、名前の由来なんですけども、ティップですね、穂先ですね。穂先がポンと動いたりプッと戻ったり、その動きがあるランするっていうので、ティップランという名前がついているのが由来になります。ラインがどんどんどん船が流されてどんどんどん出てしまう時もあれば、風がない時になれば真下に落ちる状態っていう時もありますので、その状況に合わせて釣り方もティップランでもし流れないようであれば少し飛ばしてやって、そこから引っ張ってくるような釣りっていうのもありになります。逆に流れすぎる時とかでしたら、ティップランのそのエギ自身を重たくしてやったり、あとはそのパタパタシンカーですね、パタパタシンカーとかのグラムを増やしてやったりとかして、その時に応じたグラム数にしてやるのが一番大切です。いつまでも、軽いエギとかを使ってると流れてボトムが取りにくいことにもなりますので、状況に合わせてグラムを合わせていった方がいいと思います。で、今入っているポイントなんですけれども、先ほど16メートルぐらいだったんですけど、今20メートルまで駆け下がっております。こういったポイント、駆け下がってくるようなポイントの場合はしゃくり回数をちょっと少なめにしてやったり、今度駆け上がってくる、どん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 、船が流れていく方が20メートルから仮に10メートルぐらいまでこう上がってくるようなポイントであったりとかすると、しゃくり回数を今度は多くしてやって、上に上げてやるっていうことをしてやらないと、駆け上がりの時でしたらエギがその海底に当たってしまったりとか引っかかってしまったりとかしますので、そのしゃくり度合いっていうのはその時の地形変化、水深が駆け上がってるのか駆け下がってるのかっていうのを把握してもらった方がいいと思います。で、ティップランで一番やはり大事なことって言われるのが、やはり動かす時は動かす、止めるときは止めるっていうことをしっかりとしてやらないとイカはエギを抱いてくれません。ですので、このボトムまでとりあえずエギを送り込んで、ボトムを取ってからしゃくり上げるんですけども、ここからはしっかりと動かす動作です。しっかりと動かしてやる、止めるときはしっかりとピタッと止めてやる、決してその穂先をフラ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 刺してやったりとかすると、水中の中のエギが下がったり上がったり下がったり上がったりとかしますので、船の揺れによってもね、その上下っていうのはするんですけども、ロッドでも柔らかい目であったり硬い目であったりとか、そこら辺のバランスも大切になってきますので、しっかりと止めてやるときは止めてやるっていうことが重要になってきます。
ましたね。来ました。おお、いい引きですね。おお。いい引きしてますね。慎重に行きましょう。今のがボトムに一度エギを落として5回しゃくり上げてステイ、待った時にティップが走りましたね。まさしくこのティップランと言われる、ティップが走る状態になりました。ではすいません、お願いします。ありがとうございます。見事にね、キャッチできました。まあ、使ってる液が EG9 のフィンプラス TR、ダブルグローの液になります。 3.5 号ラトル入りの 30g で、水深が 25m のところでヒットしました。メスで産卵を控えているのでリリースしたいと思います。あ、ちょっと頭浮いてるかな。あ、吐きましたね。今ね、こちらの方で釣れたんですけども、こちらの方が EG9 のフィンプラス TR、新しく、追加色っていう形で出たタイプなんですけど、これがダブルグローなんですよね。しかもラトリ入り、ラトリのタイプになるんですけども、やはりこういう時ってね、このやっぱ切り込み隊長的な感じ、朝一とかにね探りたいようなポイントの時に着いた時にはこのダブルグローっていうのがやはり効くなって今はもう実感いたしました。ぜひね、次こう皆さんも行かれる時、こういうダブルグローっていうのも忍ばしてもらえるといいと思います。今は私の方がね使ってますこのラインなんですけれども、ハードコアの方から発売になってますX4 Pro のティップランの 0.6 号になります。 HIP 製法といって、深度がね伸びにくっていう製法になってるんですけども、その分やはり当たりが明確に出るっていうラインになってますので、ティップランにはかなりね使っていただけるラインになっておりますので、ぜひこういうティップランの時にはこの専用のハードコア X4 Pro ティップランのラインを使ってもらえたらいいと思います。左側が気になるので左側に投げます。ちょっと今風がないのでキャスト系でいきます。おるっすわ。あれ、よし、ポールで抱いた。よし、ポールで抱きましたね。来ました、慎重に行きましょうね。今一辺当たってフォールさせた時に食いましたね、すぐに。今使ってるエギがヨーズリーの方からのフィンエース、モンスターマスターになります。それに 10g のパタパタ進化、ブルーヤクの方を入れてますね。ゆっくり慎重に行きましょう。はい、見えてきましたね。はい、上がってきました。はい、すいません、ありがとうございます。はい、見事にキャッチできました。こちらもメスの個体になりますね。で、一辺当たって、その時合わせたんですけども乗らなかったんですよね。その時はすぐにフォール
をさせてやると、もう追いかけていく時にラインも止まってたんで、あれフォールしないと思った時に合わせたら乗ってました。はい、そういう風に当たった時にもし合わせても乗らない時はフォールさせてください。やりました。今使っているのはヨーズリーからのフィンエースの KM ラのカラーレッド、 KM ラレッドに、こちらの方がモンスターマスターというカラーですね。でヘッドが 10g、バタバタ進化 10g のブルーヤークを使ってます。やりました。はい、ティップランなんですけども、一番大切なのはやはり船から操作をしているロッドからのラインの角度なんですね。潮のスピードや風の強弱でやはりライン角度っていうのが変わってきます。であまりにも寝すぎたり、あまりにも立ちすぎたりとかすると、やっぱり超過にはかなり影響してきます。そこで必要になってくるのがこのパタパタシンカーのウェイトを変更できることです。 10g から 40g までは 5g 単位で変更できます。それ以降は 50g、60g、80g とラインナップがあるので、その状況に合わせて付け替えてもらうっていうのが一番超過アップにつながります。でこちらのパタパタシンカーなんですけども、センターバランスを取ってやります。ですのでどの駅にをつけてもらってもぴったりフィットするっていう風になってますので、ぜひ参考に使ってもらえたらと思います。お疲れ様でした。本日1日ね、ティップランのこと皆さんにお伝えさせていただいたと思うんですけども、参考になりましたでしょうか。ティップランの駅やね、パタパタシンカーなどを使ってティップランの操作、フォールの差し方や当たりの取り方など皆さんにお伝えできたと思ってはおります。これからの参考にしていただけたらと思いますので、ぜひ今後ともよろしくお願いいたします。ではお疲れ様でした。